はい、どうもパチオです、今はね、どこにいるかっていうとね、国道1号線をね走ってます、302号線から、西側に向かって、三重県方面ですね。まあ、このまんまずっとね、ひたすらまっすぐ走ればね、あの1号線の終点であるあの伊勢神宮まで行けると思うんですけど、まあそれはしません。あの今昼回ってるんでね、まあそんなことしたら帰りが夜になっちゃいますからねまあ仕事も明日もありますし、まあ体調のことを考えて無理のないレベルでっていうのはね、てか動画撮影で体壊したらね、あんまり意味もないんであれなんですけど、あの最近ね、この手の動画多くなりました。なんでかっていうとね、あの名所に行くのはね、結構ね、件数もあるし、行ってみたらしょぼかったもあるしなかなかリスクあるんですよ。めんどくさいんですよ。でそういうのもあってね、で前もちょっと行った名所がね、行ったんだけど何もなかったで、お蔵入りしたことが何件かあるんでねこういうのね、すごく楽なんですよ。で楽な上に、こうやってネタがなくてもなんとかなるし、それでいて、なんか需要がありそう。なんて言ったって、故郷の、江南市の動画、まあ、じわじわと、あれ、伸びてますからね。僕の動画で視聴回数100回いくっていうのはバズったと同義ですからね。いや、まあ、そんなレベルなんですよ。そんなレベルの底辺さんにとってはね、本数が稼げるこの手の動画はね、非常にありがたい。まあ、本当は釣りができるんだったらね、こういうとこでね、雷魚、今川が流れてんだけど、こっちの方って結構雷魚とかで有名ですからね。ナマズでも雷魚でもいいから、釣れりゃいいんだけど、まあ、残念ながらね、僕はルアーフィッシングの腕はゼロなんで、カニエチョウ入りますね。まあ、雇いぐらいまで行くと僕もね、仕事で関わったところが、結構あるんで、あれなんですけど、カニエって結構少ないんですよね。まあ、町なんでね、大きい建物自体がそんなに少ないっていうのもあるんだけど。いや、それにしてもね、今日はね、なんか疲れてたのか知らないけど、本当はね、動画撮影するときってね、朝の3時とか、ね、4時とか5時とか、まあそんな感じで出かけるんですけどね、なかなかその、起きてられなかった。その、起きたんだけどもすぐ寝ちゃうぐらいな。で、まあなんならね、その夜中の2時に起きたときにね、その、深夜に、フジテレビの、ドラマの再放送の SP ってのがやっててね。で、僕、その SP ってね、もう何年前なのかわかんないけど、僕が最後に見た連続、ドラマを1話から最終回まで最後で見、まで見たのは、その SP か、ボスってあったっすよね。天海祐希が、主人公の。あれ、そうだな。EXILE 版 GTO とか見てない回も結構あるしな。あとはどうだ。なんせ普段ドラマを見ないんで、見ようと思って見ないんですよ。たまたま見たやつが面白かったら続けてみるっていうスタイルなんで。で、その、SP はたまたま1話を見たんですね。で、たまたま1話見たら、で、1話の悪役役をやってる、なんだったっけ、三代目なんとかさんっていう人、松行靖子さんの元旦那だったと思うんですけど、あの人、僕が成人式の時に、成人式のゲストで来たんですよ。なんか、つまんなかったです、正直。成人式に関しては。で、その年に、確かね、僕、江南市なんですけど、春日井市の、成人式、確か、関門達夫だったはずなんですよ。そっち行きたかったなぁ。その日だけ春日井市民になりたかったなぁ。いや、カモンたつは別の年だったかもしれないけどね。正直ね、三代目なんとかさんはね、なんか、
本をいろいろ出してたり、いろんなことをやってるらしいっすわ。まあまあ、ガタイはすげえいいよね。ガタイ良くてスキンヘッドの大男だもんね。まあ、あのドラマでもね、悪役で1話で出てきて、もう出てこないのかと思ったら、ラスト近くになってまた出てきたりなんかしてね。あの、いい感じにいい悪役やってたけど。まあ、その話は置いておこうかな。ああ、1号も、まあ、1号、こっちの方はね、やっぱね、水が多いんですよ。まあ、蟹江市ってね、あの、金魚の養殖がすごい有名なところでね、頭金金魚3匹の蟹江オートショップなんていうのもあったな。そういう、あ、これ、西尾張中央道ですね。まあ、西尾張中央道はね、僕は、若い頃から何度も走ってるですね。なんなら、小学校の時に、三重県方面に走った、家出した話があるんでね。家出した時に西尾張中央道を走って、ある程度南来て、そっから堤防の方行って、みたいなルートを一回通ったことがあるんで。僕の中ではこの道は家出街道です。小6で家出して何泊かして、3泊だったかな、3泊じゃねえ、2泊3日か、して帰ったら、そんだけの話ですけど、まあ、捜査届を出すか出さないかみたいで、うちの親自体は結構揉めてたみたいですけど、まあ、そうだよね、捜査届、青だと思って前に出たら、青じゃなかった。名古屋人こういうとこあるんで。まあ、名古屋の人間がみんなこうじゃないですよ。僕は、がちょっと運転マナーが悪いだけで。まあ、そんなこと言ってもね、動画撮影してるときはね、運転、割とおとなしめなんで、やっぱここで道路交通法違反をして、通報されるわけにはいかないんで、自分で証拠を残してる感じになっちゃうからね。まあ、そういうのもあってね。で、あとこれね、こいつ動画撮影してるぞ、みたいに見えちゃうんで、おーおい、原付が抜いてくなよ。こういうのちょっとイラッとします。どうせ抜かれるんだからおとなしくしときや、ほんと。まあ、こういう抜きやすいとこだったら何の問題もないですけどね、狭いとこで歩道の方から入ってきたりとかね、そういうのたまにあるんでね、勘弁してくれよって思うんですけど、まあ、僕が原付で走ってた時とか、あと自転車で走ってた時、そういうことをしなかったかと言われると、まあそうでもないような気がするんで、最近の Uber Eats ほどね、運転マナーは悪くないですけどね。最近の Uber Eats はやっぱお金絡んでるからだと思うんだけどね、本当にひどいから、あれは本当なんとかしたってほしい。まあ、蟹江町内で全部この動画は完結しそうですね。ああ、まあなんかここの道もね、何ヶ月かに数回走りますわ。弥富ではね、弥富の、市役所、ちょっと前まで工事してたんですけど、そこの工事に僕の会社も入ってたんで、それでちょっと絡みがありますね。あと、四日市の駅の方でね、マンションが何軒かあって、その工事にも何回か関わったことがあるんで。で、まあ、1号の方はね、まあ、こんな感じでノロノロ運転になっちゃうんで、今もこれ50キロ制限ですけど、40キロ以下で走ってますから、ふざけんなって思うんだけど、まあ、こういう運転になるのはもう昼時なんでね、ペーパードライバーみたいな人がわんさかおるんで、正直これなんともならないんですよ。あ、じゃあ変なとこで止められんだよ。オッケー。島村か。あ、今日もう自粛解除されてるからかな？すごいよ。人通りも車通りも。ね、島村も今客ほとんど満車だし。なんだよ、島村に何かあんのかよって思っちゃうけど。男は黙ってワークマンですから。愛妻市入りました。まあ、この辺でね、動画終わりにしましょうかね。ずっと喋ってても、これ以上話は進みませんので。じゃあ、これで終わりにします。以上、パチョでした。バイバイ。